まあ、綺麗なお嬢さんね。お知り合いになれて本当に嬉しいわ。ああ、きっと長い旅になるわ。帰る前に元気をつけなくちゃ。私気がついたの。爽やかなお茶を飲めば大抵の悩みはスーッと軽くなるものだって。気をつけてね、チップ。ああ、それは怒りに任せて言っただけよ。聞くか聞かないかは私たち次第。客様よ、なんて幸せ。ワインをついでナプキン揃えて、甘いデザート、さあお茶と召し上がれ。とびきり美味しい紅茶を入れるわ。お湯を沸かすの。あら、まあそれシミなの。取れたわ、教えてよ。